自転っていうか。うん。そうやね。自転自転点点点をどっかに入れるでしょ。そこはマッキーも合わせてくれてるから、それが分かりやすい場所だったらいいかもしれない。好き放題入れるとついていきにくいけど、これがシャバこの辺で来るのかなって分かってきたら合わせやすいから、その辺なんとなく意識してくれた方がいい。もう一回いくよ。ちょっと気をつけてね。はい
ちょっとずつ前進してるような気がしてきた。後でバイオリンがギターのおじさんだっけ、なんか一人でわかんない。いつもの人いるかな。これの後に一人でね、なってるっていうのまたちょっと気分悪いよ。おじさんいるよ。おじさんいるよな。シルバーグレー。シルバーグレー。シルバーグレーヘア。ヘア。だったような。よいしょ。とりあえず出して。あ、大丈夫。無理しないです。あれでもう食満できたらな、大したもんやな。佐藤さんだな。佐藤さん3番今日ちょっと降りたからね。根本的な解決になってないよね。